かしなんでこんなに美味しいんだろうね、どんぐりってやつは。そりゃお前がボアロパゴスではめ殺してきたやつらの血肉の味がするからだろ。フォージュンフォージュン、自然文明3コスト呪文。自分の山札の上から1枚目をマナゾーンに置く。その後自分のマナゾーンのカードが5枚以下であればカードを1枚引く。現在はオリジナルだと 4C ジャオモン、アドバンスだと 5C モルトなどに採用されています。このカード一言で言うと平成のデドダムです。当然デドダムをプレイした方が強いですが、デドダムを3ターン目までに引き込める確率はわずか 55%。 それ以外のマナ加速だと手札が減るのがネック。しかしこのフォージュンフォージュンなら手札の減らないマナ加速としてテンポよく運用可能。ただし4ターン目以降にほとんど使い道がなく打点も残らないのが少し弱くねえんだよ、それが普通なんだよ本来は。ということでフォージュンフォージュン、ガチンコルーレットや火の粉祭りなど手札が減らないマナ加速は他にもありますが、コンセプトを問わず何にでも採用できるので覚えておいてください。ちなみに俺が最後に使ったのはミステリーキューブの全盛期の時でした。まさか音速さんがこのカードを使ったサインになるとは思いもしませんでした。おめでとうございます。ということで皆さんもこちらのねジェネリックデドダム、使ったことありますでしょうか。ぜひ意見感想コメントでお待ちしております。それではまた次回のカード解説でお会いしましょう。